はい、レントのバホでーす。はい、今回はですね、皆さんイモビライザーってご存知ですかね。皆さんの車両に、20系アルファードベルファイアには取り付けされているというか、まあ、ついてるものなんですけども、まあ、言ってみればスマートキーですね。スマートキーで、まあ、しかエンジンがかけれない状態っていうのを、まあ、イモビライザーっていう感じで、まあ、電波的なもんでね、管理されているキーロックになっております。で、車両から離れるとね、まあ、ロックかけるとですね、まあ、メーターの中にね、鍵のマーク、まあ、ちょっとグレードによったらマークは違うみたいなんですけども、私のやつは鍵のマークみたいな感じが点滅しております。で、その点滅をですね、まあ、皆さんセキュリティ、取り付けされている方に関しては、まあ、取り付けする必要はないとは思うんですけども、まあ、セキュリティをつけるほどでもないと思われている方って結構いてると思うんですよね。で、私も一応セキュリティはつけていますけども、意外と使うことがありません。まあ、自宅内駐車っていうのもあるんですけども、まあ、外出かけてもね、わざわざセキュリティをつけるっていうこともあまり、最初の頃はしてたんですけども、まあ、どんどん横着になってきますんで、つけることもありませんでした。で、次の車からはね、もうセキュリティもいらないかなと思ってるんですけども、まあ、でも抑制効果っていう意味では、何かしらのランプっていうのは点滅っていうのは結構ね、まあ、犯罪、車上荒らし、もう犯罪ですけども、犯罪者からすると、ランプがついているだけで結構ね、躊躇するらしいです。で、今回はですね、セキュリティがついてないのに、セキュリティをあたかもついてるかのようにつけるダミーのね、LED を取り付けしようということで、皆さんにお伝えしたいと思います。ではね、写真見ながら、説明していきますので、ぜひやってみてください。はい、まずですね、まあ、車、私の車両の場合はですね、ここにですね、まあ、キーロックエンジンがかかってない時ですね、は、ここがね、点滅します。で、よく見るとですね、鍵のマークが点滅しますので、この点滅の電源をなんとか引っ張ることができないかなっていうので、今回ね、セキュリティをつけなくても、セキュリティがついているように見せる方法としてね、やっていきたいと思います。で、まずですね、外していくパーツなんですけども、まずメーターのフードですね。これはね、メーターの右、下をしっかり、親指を入れてもらいます。メーターの内側ですね。ガラスというかプラスチックがあると思うんですけども、メーターを覆ってるね。そこの、右下、左下に親指をかけてもらって、グッと持ちます。で、手前にガッと引っ張ると、このように外れますので、外してください。このフードをね。これはもう、工具はいらないです。もう自分の力だけで、手前に引っ張るだけで外れますんで。で、これを外していただきます。で、次ですね、エアコンのダクトのところのカバーが今度外れるようになりますので、これもね、普通に手前にガッと引っ張るだけで外れます。で、裏にコネクタがありますので、コネクタを外してください。で、次ですね、今度そのセキュリティ、今回ね、セキュリティのランプつけるのは、ここの空きスイッチですね。空きスイッチに、取り付けしようと思いますので、まず、ここを外します。上が先ほどのね、木目のやつを外すことによって、ここがね、上の部分が手が入るようになりますんで、手前に引くだけで、倒れるように外れてきます。で、これを外していただきます。で、外すとですね、空きスイッチの裏はこのようにね、何もない状態になってますので、この空きスイッチを利用して、まあ、LED を仕込んで、最終的にその電源を、まあ、メーターで中で点滅しているランプですね、そこをに、連動させて、もうセキュリティがついてますよアピールですね。まあ、抑制するために、車上荒らしをする前に、あ、セキュリティついてるんだな、やめとこうって思わせるためのものをつけていきたいと思います。で、このね、どこでもいいので、使ってないスイッチの、空きスイッチのカバーを外していただきます。ね、裏側にね、爪で止まってるだけなんで、しっかり、裏から見れば簡単に外れるような構造がわかると思いますので、それを外してください。で、今回ね、真ん中に LED を、仕込む形になりますので、まあ、私の場合はですね、ちょっと別のセキュリティで使ってた、余ってたセキュリティランプがあったので、それを取り付けしたいと思います。で、皆さんにはね、別の商品をご紹介しておきますので、そちらを購入していただければと思います。
はい。で、まずね、ど真ん中、大体ね、ど真ん中に、穴開けをしていただきます。これはね、まあ、皆さんには、門製の商品を紹介しますので、そちらの、穴の大きさをしっかりね、把握した上で、最初はね、小さい穴から開けていって、開けて、ね、LED を入れて、きつければ、ちょっと穴を大きくしていく感じでやっていただければいいかなと思います。で、私はですね、こういったものが手元にありましたので、まあ、セキュリティのランプなんですけども、これをね、まあ、穴開け加工したところにはめ込んで、ね、裏から配線を通している形になります。で、皆さんの場合はですね、A 門製のパイロットランプっていうのをご紹介しますので、それをね、この穴に取り付けする形になります。で、配線をね、裏から出してください。で、こちらがね、まあ、ちょっとニューってなってたので、多分、改良された商品だと思いますけども、まあ、ランプはね、緑色になってますけども、もしかしたら、他の色もあるかもわかりませんけども、とりあえずね、まあ、ちょっとアマゾンで見つけた商品はこちらの方になりましたんで、A 門のパイロットランプっていう形で商品がありました。で、これをね、穴に入れていただいて、裏からね、まあちょっとナットですね、ナットみたいな感じで止めるようになってますんで、あとはプラスマイナスつなげれば、自動的に点灯するという形になります。で、今度はですね、まあメーターのフードが外れてる状態なんで、今度はメーター本体を外します。で、メーター本体もしっかり持ってもらって、手前に引くとね、メーターがゴボッと外れてきますんで、外してください。で、外すとですね、だいたい右上のところにね、このような形で、配線がね、コネクタがありますので、このコネクタを外します。で、このコネクタのですね、こちら、紫線ですね。紫がプラス線で、エレクトロタップで分岐します。で、マイナスはね、茶色。茶色の方をエレクトロタップで分岐します。でその分岐したやつをね、こういう風にエレクトロタップで分岐してもらうんですけども、まあ、この配線の先に、取り付けする LED をくっつけるという形になりますね。まあ、わかりやすいように、紫線はプラスなんで赤線。ね、茶色線はマイナスなんで、黒線にしております。こうした方がね、引っ張ってきた時にどっちがどっちの線か分かりやすいので、まあ、間違うことがありませんので、赤黒で分けることはお勧めしておきます。で、実際にね、配線を取り付けしてみて、点灯確認ですね、してもらってから、元に戻す作業に入ります。まあ、点灯しない場合はですね、プラスマイナスの接続が間違っているだけなんで、プラスマイナス逆にね、プラスの線をマイナス、マイナスの線をプラスに付け替えるだけで、まあ、ほぼほぼ、点灯するようになる、点滅ですね。点滅するようになりますんで、それで、この状態で点灯確認してください。じゃあ、組み込んでからね、いざやってつかなかったら、またバラすところから始まってしまいますんで、必ずね、元に戻す前に、点灯確認を行うようにしてください。はい。実際ね、取り付けするとこのようになりますんで、まあ、手元にあったやつなんでね、ちょっと文字が、縦になっちゃってますけども、まあ、皆さんの場合はですね、このランプの部分だけ、しっかりここに付くような形になりますんで、で、車の外からね、車を覗き込むと、何か点滅してるっていうことで、まあ、ちょっとセキュリティがついてるのかなっていうね、まあ、犯罪をする心理の抑制になるというのが狙いなんでね、これはね、セキュリティつけてない方で、まあ、あってもいいかなと思われるんであれば、つけていただいた方がいいかなと思います。費用的にもね、セキュリティつけると何万円とかかりますけども、これですとね、1000円以内でできちゃいますんで、まあ、ダミーのセキュリティとかもありますけども、まあ、アイデア次第ではですね、ダッシュボードの上ですね、ダッシュボードの上にセキュリティ、本来のセキュリティに使う LED っていうのも販売されてますので、それを、そこにね、配線を引っ張っていくのもありかなと思います。そうすることによって、車の正面から見ると、フロントガラスのところにね、中に、なんかピカピカ光ってるものがあると、まあ、ちょっとセキュリティがついてるのではないかって思うのが、心理的に働いてね、何もしないでおこうって思うのが、まあ、犯罪者のね、心理だと思いますんで、まあ、今回はここに取り付けしましたけども、もしちょっと予算的に余裕があるのであれば、本来ね、ダッシュボードの上に置く、セキュリティランプですね。まあ、ちょっとウェーブしたりとか、ピカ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 するやつですね。派手に光るやつ。それ、一応ダミー用じゃなしに本来使うものとして、今回ね、ダミーとして使う形になるんですけども、まあ、そういった LED を購入していただいてもいいかなと思います。
はい、実際ね、このような形で、こっちのランプが点滅とこっちのランプの点滅が連動してますので、まあわざわざね、犯罪者はこのメーターの方まではいかないと思います。多分こういったところにね、何かこう点滅してるとちょっと違和感を感じて、まあ悪さしようとしてたけどやめようかなって思うのが人間の心理だと思いますんでね。少しでもそういった被害に遭う前に、まあこういった対策、まあセキュリティするほどでもないかな、でもちょっと心配だなと思う方には、バッチリなメニューかなと思います。はい、今回はね、まずセキュリティ、まあダミーですけども、お伝えしました。参考になったと思われた方は、高評価お願いいたします。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。では次回の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。